あるところで、お茶会をやってたら、その参加者の方のお兄さんが中学高校と小林正観と一緒だったっていう人がいたんですよ。でそのお兄さんの名前は分かんないんですよ。その一緒だったという人がお兄さんがこう言ってたっていう話を私の会の主催者の人に話をして、主催者が私に話をしてくれたので、その妹さんには会ってないんですよね。いや会には参加してたらしいんだけど、その正観さんと同級生だった兄を持つ妹ですって名乗ってくれればいいんだけど、名乗らないで帰ってたらしいんで、結局分かんないんですけど、でそのお兄さんの名前が何者であるか分かりません。私はまあ同級生が450人いるので、名前聞いただけで分かんない人もいるんですけど、その小林正観という人はとにかくたくさんね質問をする人間だったって妹に言ったそうです。でそんなにたくさん質問してたんですかって主催者から聞かれたんです。まあ、ちょっと何十年か前の記憶なんですけどね、よくそんなの中学高校で覚えてたやつがいるなと思うんですけど、確かにすごく質問してたんです。私たくさん質問しましたよ。で質問して先生をね追い詰めていくんです。わかんないから聞くという質問は一切しませんでした。そういう質問はしないの。こちらが全部知ってることだけを聞いていくね。それで追い込んでいくの、どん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 。それで先生、世界三大紀行文というのがあるらしいんですけども、その三大紀行文3つ全部教えてくださいって聞くわけですよ。とマルコ・ポーロの東方見聞録だろう、それから確かあの三蔵法師の西遊記、いや西遊記違いますよ先生、それは西遊記は物語であって、その紀行文のテーマではないんですよ。西遊記じゃなかったっけ。わかりました先生、来週までの宿題にしておきます。楽しいんです。その全部こっちが知ってることだけを質問していって追い詰めていくの。とにかく答えられないように答えられないようにどんどん追い詰めていく。それで、あ小林君分かった分かった、その来週ね、西遊記ではなくて、大東西域記というものだった。あ先生よく勉強しましたね。三大紀行文って世の中で言われてるんですけど、三つ目のやつを教えてください。確か天台宗の人でとか、あその名前先生ちゃんと教えてくれないと、こっちで書く用意してるんですかね。全部知ってるんですよ私は。知ってることしか聞かないので、先生が答えるのが正しいかどうかを全部言っていくので、ずいぶん楽しい学園生活でした。私はものすごくたくさん質問してたっていうことをその彼が覚えてたらしいんですけど、私はね確かにたくさん質問してたんだけど、質問ではないんですよ。その先生を追い詰めるのが好きで好きで、それでだいたい国語の先生がなぜか面白い人が多くて、聞いたことについて宿題を出して答えられなくて、じゃあ来週までに調べてくるという人は結構国語の先生に多かったんですね。まあ誠実というか真面目というか、そんなの知らねえよっつって言っちゃえばいいのに、じゃあ調べてくるとか。その国語の先生がなんか後で聞いたら、後にみんな校長になっています。私に鍛えられたからですね。私は母校の校長を作り出した人です、ね、ずっとこの先生をずっと追い詰めて追い詰めて、ああ勉強しなくちゃいけない、勉強しなくちゃいけない、生徒の前で恥かいてはいけないという気分にしてあげたからです。でそれ答えられない分かんないっていうことは随分引き出しましたもん私。
で、その答えを追い込むために私がどれほど勉強したことか試験勉強はしませんよ、そんなのに興味関心はないから、成績上げたいための勉強は一切しないんですけど、歴史の本読むとか国語の本読むとかそういうのは大好き で、本読むときに先生をどう困らせてやろうかっていうところで読んでるから面白い面白い。それでしかも本を読みながらメモを見ながら質問したのではつまんないわけだから、こちらは何にも見ないで質問をする、つまり知らないような顔をして質問をするということだから、メモを見ちゃいけないわけです。だから本に書かれてる内容を全部覚えた上で質問するわけね。何にも知らないような顔をして質問をするわけで、ちゃんと答えが返ってくると、あ、先生合ってますよそれがっかりするね、答えられると。で、大体その国語の先生が追い詰められることが多かったんだけども、だんだんと6年いましたから、だんだんと私が質問するようなことを先回りして勉強してくるようになってつまんない、小林がこれ聞きそうだから一応勉強しといたけどなと、というので実につまんない状態になったんですけど、その先生たちがなぜか後に校長になっているというね、校長だったんですね、絶好調だった。今日初めて来た人はあっけに取られて何なんだって、もうちょっと深刻な話を聞けるかなと思ってきたんでしょうけど、災害だとか病気だとか事故だとかの付き合い方も別に深刻な話ではない。超常現象の研究家だった人間からすると、超常現象も面白いんですけど、もうちょっとその頻繁に起きる現象だと面白さが増すわけですよね。もうちょっと頻度が増すものはないかなと思って見ていたら、いろんなジャンルを見ていたら、あったあった、面白い現象が密集してるジャンルがある。これを日常現象と言います。日常現象ってね、面白い現象が密集してるんです。すっごく面白いですよ、日常現象を見ていくと。で、例えば一つの講演会会場で100人の人がいる。で、私は今まあ目が見えない状態だけれども、目がよく見えている時は両目とも 1.5 だった、悪くなっても 1.2 だった。で、一番後ろまでよく見渡せる。で、つまらない親父ギャグを言うたびにみんなが笑っているところをパーッと見ているのね。皆さん気がついてないだろうけど、みんなが笑って気持ちよくこう笑いさざめてる時にパーッと見る。そうすると100人に1人ぶどまりとしては100人に1人笑わない人がいる。200人の会場だと2人、300人の会場だと3人、だいたい100人に1人ぐらい1回も笑わない人がいる。で、また次の親父ギャグを言った時にまた笑わない。ターゲットで見てるわけ、ずっとこの人笑ってない、また笑ってないな、また笑ってないな。ついにその1時間半の講演会で1回も笑わなかったっていう人が1人浮かび上がってくるわけですよ。で、その人が黙って不機嫌に帰るかと思うと、終わってから必ず本のサインだとか、本は持ってこないけど質問に来る。で、質問があるんだけど、だいたいぶっきらぼうに不機嫌に言いますね。口尖らせてね、田中邦衛みたいですよね。ホタルよで、質問があるんだけど何でしょうか。20年リュウマチで、これリュウマチのところが神経痛とか痛風とかって言葉に入れ替わることがありますが、とりあえず痛いで、リュウマチで20年悩んでるんだけど、何をやっても治んない、痛いんだけどどうしたらいいだろうかという質問なんで、で、私はその1回も笑わない人がなぜか100人に1人いて、その人が必ず来るとリュウマチだとか神経痛だとかに悩んでるっていうのを日常の統計学として知って
ってきてる、味わっているから、うん、それはそれとして、お笑いになりませんでしたね。なかなか笑えませんでした。笑顔がなかったですけど、笑いませんかねつって言いたいから笑えないんだよ。笑わないと痛いみたいですよ言いたいから笑えないんだよ笑わないと痛いみたいですよ。痛いから笑えないんだよ。笑わないと痛いみたいですよ。8回ぐらいこういう応酬がある。これを厄介な人というね。笑わない人は痛いから笑えないって言うんだけど、笑わないから痛いみたいですよ。で、その心血リウマチの人で笑い始めると痛みが和らぐ。で、30年間、今度は20年じゃなくて30年ずっと痛みで、何の痛みか分かんないけど、その原因不明でずっと痛かった人がいて、で、まあ心血だかリウマチだかなんでしょうけど、とにかく原因不明で、なんだか痛みが、原因が分かんないっていう人がいて、そういう場合どうしたらいいんだって聞いてきた人がいる。おいで、そうですね、大阪空港行って札幌とか沖縄の友人のところちょっと出かけていくのはどうですかって言ったら、そしたら、何ですかそれは、痛みから遠ざかる痛みから遠ざかるんです。冗談で答えたんです。3ヶ月後、青函さんの言う通り行ってきましたよってあの関西の人だったんですけどね。で、伊丹空港、大阪は伊丹っていうところにあるんですけども、その伊丹空港へ行って友人のその札幌の人に会いに行ったそうですが、別に用事はないんだけど、用事を作ってで行ったそうですが、そのね、これはご本人でないとなかなか分かんないんでしょうけど、その大阪伊丹空港に近づいていくに従って笑いがこみ上げてきたっていうんですよ。バカバカしくてで、そのバカバカしい提案に対して自分が本当にチケットまで取って、それで今近づいていると、という自分に笑えてしまって、バカなことをやるなと思って、なんか笑ってた。だんだん笑うようになってきたっていうんですね。で、飛行機に乗ってファーストやシートベルト、ファーストシートベルトのランプがカチッと消えることありますね。消えた瞬間というのは水平飛行に入ったあたりですけど、その瞬間に体中からほっと力を抜けて、ああ痛みはどうなっただろうって思った途端になかったそうですわ。どこで痛みがなくなったのか分かんないって。ただ近づいて、空港に近づいていくうちにだんだん笑ってきて、もうバカバカしくて笑っちゃうよって、バカなことをやってるな俺はって。しかし、その今までそういうバカなことを一回もやったことがないので、このバカなことをやってる自分が非常に可愛く愛おしくなったっていうんですけど、まあ費用はちょっとかかりますよ。だけど30年痛かった人がですよ、往復7万円の飛行機の代金でその痛みがなくなるって言ったら安いものですよね。でも、そのバカなことをやるのに別に飛行機乗らなくてもいいですよね。ねえ、痛みに近づいて飛行機を見るだけ見て帰ってくるっていうのはどうだったんだろうっていうのはちょっと新しい提案なんですけどね。それだとバカバカしさが少ないですかね、やっぱり見るだけだと。やっぱり乗ってみるとこまで行ってみるとなかなか面白いかもしれない。とりあえずこの伊丹空港へ行って、それで伊丹から遠ざかるという体験をしてみた人が一人、今までに。で、結果は一人なので1分の1、今 100% です。効果は 100% です。だから痛い人は伊丹空港から遠ざかる、伊丹から遠ざかるというのをやってみてください。で、このバカバカしいと思うことが重要。本当に痛みが取れなかったらあいつに復讐してやるぞとか思わないようにしてくださいそういう深刻な話になるとダメ。
うん、眉間にシワ寄せてると多分痛みは増すだけだから、もうバカバカしくてバカバカしくて、どうしてこんなことをやることになったのかなと思いながら、笑いながらやってると体は良くなるらしいということですね。でそうやって日常生活、日常現象をじっと見ていくと、いろんなものが見えてくる。で面白いことに、今のようにね、よく笑ってる人、よく笑うようになった人っていうのは痛みが少なくなるみたいなので、これは一つおすすめなんですけどね。